第1試合です。オープンウェイト5分2ラウンドマッチ、この試合はマストジャッジで行われます。左側がブラジルのロドリゲスジュニア28歳、右側は大きなファイターです。高身198センチ、本人曰く2メーターというスウェーデンのムハマド。優勝賞金も大きい1000万円です。ワールドグランプリウェイトでは計量で 107.7 キロだったのがロドリゲスジュニア、 114.05 キロだったのがムハマドです。体を左右に動かして注意を引いているのがロドリゲスジュニア、ほとんど目線とともに動かしませんでした。ムハマドドシーンとマットを踏みしめた。対照的に見えます試合直前のこの2人の表情。さあスタート、ラウンド1。猪木ボンバイへ2015への道、準決勝第1試合はまず左のインロープのロドリゲスジュニア、パンチでムハマドを寄せるぞ。体勢に出た、ここからのパンチ、パウエラ、これは得意としている。まるで1回戦ディオンスターリングセット、同じようにここを身を寄せるようにして倒す。左のカウント、体がほとんどこれエプロン場外へ飛び出してしまいました。戻って続行となります。いやムハマドはパンチ力一発で決まったので分かったんですけど、そう聞きましたね。もうこれはもう1回戦で中村さん十分分かったんですけれども、同じ体勢まで持ち込みましたね。そうですね。そして落ち着き払っています。自分で勢いを一つ大きくました。自分で勢いを一つ大きくしました。すごいですね。ソウルのパンチ、ならばとパンチ、首相撲からの膝、詰め込んで詰め込み返してというのがロドリゲスジュニアです。右の腕を相手の脇に差し込んで、ここから膝、それでも一応入れ替える。左、これは頭を動かして倒すんですが、顎が上がってくる。ロドリゲスに危ない膝、これはロドリゲスジュニアの方です。いや中村さん引きませんね。そうですね、やっぱロドリゲスジュニアの方はここで落ち着いて、はい、コツコツ殴っていきたいと思います。だいぶ出血ありますね。時間を取ります。タイムストップです。タイムストップ、これはドクターチェックが入ります。ドクターチェックがあります。ただ1分16秒で時間を止めてます。1ラウンド1分16秒で時間を止めてます。切れたものなのか、それともバッティングか。そうですね、ちょっとごちゃごちゃとなって、はい、取った後に血出てたので、はい、どういう状況か分からないですけど、そこまで深くないと思うので、これ血を拭っているのは右目の周りのようです。眉尻のあたりにもカットがあります。今の有効だ、有効だということですね。今聞こえてます。有効だという振り受けです。打撃がしっかり当たったということです。バッティングではない。オーバーフットの右。それを見せての首突き。共にテイクダウンを狙う。そこからの強烈なパウンドもあります。右の蹴り、それから右の拳パンチを得意としているのがフェルナンド・ロドリゲス・ジュニア。それに対して圧倒的なフィジカル、このパンチ、左が取った。1ラウンド1分39秒 TKO、 フェルナンド・ロドリゲス・ジュニア選手の勝ち。ウィナーはフェルナンド・ロドリゲス・ジュニア。